チャンネルクララをご覧の皆様、こんにちは。本日の倉山充が聞くでは、元ウクライナ大使の馬淵睦夫先生をお招きしてお勧めしたいと思います。馬淵先生、よろしくお願いします。よろしくお願いします。実は討論暴論強行論を取った直後にこの番組ゲストとしてお越しいただいているんですけど、はい、あの番組の感想どうですか？いやー、私も興奮しましたね。皆さんよくウクライナなりロシアの事情を、ね、勉強してられると思いました。予習してきました。それで私自身はですね、番組でも申し上げましたように、今のそのメジャーな、まあ、メジャーっていうんでしょうかね、メジャーなそのメディアの報道は本当におかしいと思ってるんですね、うん、これだともう私たち一般国民はもう混乱するばかりだ、うん、本質が全く伝わってない。だからそれをなんとかね、その打破しなきゃいけないと。そういう意味ではこの番組なんかはね、その非常に重要なその仕事を担っておられるんだと、そういう気持ちで、まあ、お話もし、また皆さんとの対談をさせていただきました。そういう意味で私自身も非常に知的な刺激を受けましたしね、またもっと勉強しなきゃいけないなと思った対談でしたですね。ありがとうございます。被りの方を褒めるものだ。本当にね、皆さんよく勉強したら感心しました。比較的もう本当今日は真面目な部類だったんです。真面目でしたね。かなり、まあ、では打ち合わせの段階から今日はタブーに切り込むっていうところで、途中で宮脇純子先生が、大丈夫かな、本当に言える放送放映できないんじゃないかなみたいな部分がありました。その辺はどうでしょう？いや、別にね、タブーっていうか、そういう意味ではね、私はタブーというものはあってはいけないと思うんですね。それを何かをこう抽象するために、そういうその誹謗中傷をやるっていうのは、これは避けるべきだと思いますけれども、真実を話す上でね、タブーっていうのはあってはならないんだというふうに思います。でなんとなくね、我々はこれはタブーじゃないかということで自主規制してんじゃないかと思うんですね、うん、だけども我々は正しいと思ったこと、もちろん先ほど申し上げたように中傷、誹謗中傷じゃない、正しいことだと、しかも公共の利益のために必要だと、こういう判断があればね、私はタブーというものに、に自主規制してはいけない、そういう思ったもんですから、ね、うん、あえてそういうことを申し上げた、はい、本当に、いや、はい、本当みんなのためになることはもう身を顧みず言うっていう、そういうことだと思います。結構私の発言なんかも意外といつもよりおとなしいなと思われたかもしれないですがいやでも欧米の学会であれ言ったら、まあ、抹殺ですねみたいなこと結構言いましたよね。あとですね、私と馬淵先生というのは視聴者の側からですね、ユダヤの陰謀を肯定論と否定論みたいに勝手な二分論されちゃう人がいる。いや、それで結構ああいうこと聞いたんですよ、ね、私。だから私もユダヤ人の全て、ユダヤ人の中に一人も陰謀を企んでるやつがいないなんて言ったこと一人もいない、一回もなくて、逆にユダヤ人全員で一箇所集まって陰謀するというのもまたおかしな話で、それはおっしゃったですね。じゃあ一体誰が陰謀を企んでるユダヤ人なんだを特定しないと、ま、善良なユダヤ人だって迷惑するじゃないか、日本のためにもならないじゃないか。そうそう、私も全くそう思いますね、うん、ですからそのユダヤ人がどうが陰謀がどうだというんじゃなくて、あるその一定の勢力って、私はまあ今日はそういう単語は使いませんですけれども、まあ、国際金融資本家と言ってもいいんですが、そういう仲間の人たちが世界をグローバル市場で統一しようとしていると。でそれは別にもうはっきりしてるんですね、彼らはグローバル化を推進すると言ってんですから。でそういう担い手の中には、これはちょっと微妙なんですけど、ユダヤ的な発想を持った人が多いということです。で実際にロンドンシティとかそのニューヨークのウォール街の金融資本家にはユダヤ系の人が多いことは確かですが、そういうことを申し上げているので、それはそれをもってユダヤ陰謀論というふうに誤解してはいけないし、それはかえって我々の発想の幅を狭めることになる。もっと我々はいわゆるなんとか陰謀論から自由になって、この世界を本当にがどのように動いているのか、誰が動かそうとしているのか、誰の利益になっているのか、それを考えなきゃいけないというのが私の趣旨なんですね。いや、私はユダヤ金融の悪口言えない人って言われてますし、もうそのユダヤの陰謀論言うとネオナシだというのもいるんで、それは違うと、ではっきりもロスチャイルドの話が出たんで、ロスチャイルドがもう世界中の国家を食い、ま、もうあらかちって散らかしてきたなんて歴史の話で明らかじゃないですか。で今でもロシアルドって元気なんですよ。元気ですよね、うん、だからロシアルド、我々はね、日本にいる場合にいわゆるそのユダヤ問題がなかったもんだから、うん、正面からユダヤ問題を勉強もしてこなかったし、歴史でも取り上げてないし、一般の人もそれは喋らない。だけどヨーロッパでは
欧米ではアメリカも含めてそれはもう常識の部類なんですね。だから例えばユダヤの金融財閥がいてその人たちが巨額な富を成してその人たちが非常に大きな政治的な影響力も含めて及ぼしてきたというのは別に彼らの常識であって別にそれはタブーでも何でもないんですね。それを日本人が知らなかった時にそう言われるとすぐやはりそういう人たちが地下室に集まってね世界を支配しようとしているという陰謀論にこう、なんて言いますかねの類だろうというふうに誤解されてしまうそういう恐れがあるんだと思うんですね。ですから私は日本は世界に誇れるユダヤ人を差別しなかった国だと思っている、うん、であるからこそちゃんとユダヤ問題というのは勉強しなければならない、うん、そういうことで申し上げている。逆に欧米の人が言えないことを日本人なら言えるということはありますね。我々は一人もユダヤ人を迫害してない実はね。欧米とそこが違う。むしろユダヤ人を迫害から救ってきたっていう歴史を持っている、うん、ところが問題は倉山さんのご存じ通りそういうことが歴史で教えられないその事実が、うんうん、教科書から消えてるということなんですね。だからそれはやっぱりおかしいんだろうと。それは逆の意味での実はユダヤ差別になるんでね、うん、我々はちゃんと正面からまさに八紘一宇の精神でユダヤ人と対してきたのにそれを言っちゃいけないっていうのはやっぱりおかしいでしょうというのが私の感じなんですね、はい。もうかなり意見がですね、まあ、結論そのものよりも根っこが一致したというのは私はそう思います。それは非常に今重要なことをおっしゃったんで、はい、我々はですねともすれば根っこが一致しなくてお互いに誹謗中傷している議論が特に左と右はそうですね、うん、それは不毛だと。私は根っこが一致していればどんな議論を戦わせても意見が違っててもいいと思うんですね、うん、そこにやはりその知的な刺激っていうのが出てくると。しかし根っこが違ってたら知的刺激も何もない、うん、あいつはけしからん、あいつは俺をバカにしたとか、うん、そういうことになってしまう、うん、そうじゃないやっぱり言論界というものをねやっぱり育てていくと。もう今頃こんなこと言わなきゃならないのは実は残念ですけれども、まあ、今まで必ずしもそうでなかった左と右は全く水と油だったのをなんとかそうじゃない議論の根底というものをもう一度ね深めてそれ上に立って議論をしていこうというのがねやっぱり新しいメディアの一つの役割ではないかというふうに感じましたね、はい。いやちなみに最後にちょっと思い出話的なことをさせていただくとですね、実は私外交士をですね外務省の元オーストリア大使 の、 黒川剛先生に習ったんですよ実は。ああはいはい、はい、でまあよくご存知だと思いますが中央大学の総合政策学部ができた大学院修士1年目ができた開校の年に実は修士2年ですね自分の学部で6スッポ取りたい授業がなかったんで黒川先生の外交士の授業を取ってですねあそうですか。だからいろんな、まあ、黒川先生はじめいろんな先生の1号弟子筆頭じゃないんですけど、その黒川先生がウェルナー・マーザー の、 ヒトラー伝とユダヤになぜ日本はユダヤ人を差別しなかったのかとまさに翻訳されてて、でそれでまあそういうのは知ってたっていうのでそうですか、そうですか、ことから私が外交史研究を始めた人からなんですけれども、いや本当その黒川先生の結論が簡単で日本人はユダヤ人を知らなかったら差別しようがなかったっていう、うん、当たり前の話を結局そういうことですよね、うん、そこを否定する人いないっていう、だ事実の積み上げが大事だなっていうのですね、だと思います、我々はそういう意味でタブーというのは作っちゃいけないんだということにもなるんだと思いますね、うん、本当かなり今回の討論で馬渕先生をメインゲストにお迎えしてですね馬渕先生中心に喋っていただきましたけど、はい、かなり深いところを行ったんでもうぜひね何か10回ぐらい見直していただければと思いますので、ね、また馬渕先生遊びに来てください。楽しみにしております、はい、ということで今後ともよろしくお願いします。ありがとうございました。今日はありがとうございました。